皆さんこんにちは。私たちは高分子系ハイブリッド材料、つまりプラスチック同士、あるいはプラスチックやゴムとの充填剤からなる材料に関する研究を行っています。プラスチックに代表される高分子材料は身の回りにあふれていますが、その多くは決して単純な材料ではありません。例えばこの車のバンパーの場合、主となる材料はタッパーと同じポリプロピエンですが、これにゴムや繊維などの充填剤を混ぜて特殊な構造を形成させることによって、衝突時の大きな衝撃を吸収するように工夫されています。つまり構造を制御して性能を上げています。私たちの研究室ではこの衝撃吸収などの性質が発現するメカニズムを探るとともに、どのような構造が適しているのか、また混ぜることによってその構造をどうやって作るのかといった研究を行っています。また混ぜる前の高分子自身の性質を知るために、その基本的な構造と性質の研究も行い、高性能化、高機能化の本質に迫ることも目的としています。さらに応用できない基礎はないをキャッチフレーズとして、基礎研究を形に、つまり材料にすることを目標にしています。それでは研究の内容について紹介します。2つの高分子を高温で溶かして混ぜることによってポリマーブレンドを作成します。ただし単純に混ぜただけでは優れた性能を得ることは困難です。そこで溶融混練中に2つの高分子を界面で反応させ、界面活性剤の役割を果たす強重合体を作ることによって構造が微細になるよう制御します。これにより脆くて割れやすいプラスチックを割れにくくすることができます。またどうして微細な構造にすると脆さを改善できるかといったメカニズムについても検討しています。混ざり合わない2つの高分子を混ぜると、それらの間に界面ができます。この界面における接着は混合物はもちろんのこと、材料の性質を考える上で非常に重要です。そのため接着や粘着に関する研究も行っています。例えばゴムとガラスは仲が悪いにもかかわらず、ゴムの平らな表面上にガラスの微粒子を置くとメニスカスが形成され、結構な強さでくっつきます。これが付箋紙やテープなどに使われている粘着剤がくっつくメカニズムに関連している可能性があり、研究を進めています。また得られた知見をもとに、逆にゴミがつかない表面の作成も試みています。実用材料に近い研究を行っていることから、企業との共同研究も積極的に行っています。学生の半分以上が関わっていたこともあります。とにかくサイエンスだけでなく技術も本当に面白いです。ぜひ私たちと一緒に研究しませんか？